こいつバカのくせに空港で働いてるとか言うんだぜ。なんだよ、俺がお前より頭も顔もいいバンドマンだからって強がりか？だっせー。高校の同窓会で当時から何かと俺をバカにしていた同級生がみんなの前でそんなことを口にした。その場にいたみんなの視線が俺へと集まり、つい曖昧に笑いながらうつむいてしまう。昔から友達のいなかった俺を助けてくれる人はいない。そう思ったのだが、ねえ、君って。話しかけてきた一人の美女。そしてその美女の起点により場の空気は一変することとなるのだった。俺の名前は村上大志。俺の父親は中学生の頃に病気で亡くなった。母子家庭となった俺の家は母のパートでの収入はあったものの金銭的に苦しく、俺は高校に入ると学校側の許可を得て自身もアルバイトに励み、少ないながらも家計を助けていた。朝は新聞配達、そして学校が終わるとその足で別のアルバイトへと向かう日々。当然ながら他のクラスメイトのように遊ぶ時間や余裕もなかったため、友達と呼べる相手もいない。そればかりか生活費を稼ぐためアルバイトを増やした結果、勉強をする時間もあまり取れず、学力テストの成績はいつも底辺をさまよっていた。こういった理由で俺には友達がいないが、その代わりとでも言うように俺を何かとバカにしてくる同級生はいた。名前は横田昇。横田は頭も良く顔も整い、そして実家はお金持ちという三拍子揃った人間で、学校でもいわゆるカースト上位のモテ男として有名だった。俺のようなつまらない同級生などを放っておけばいいものを、横田は何が面白かったのか、ちょくちょく俺のことを揶揄っては仲間たちと一緒になって俺をバカにしてきた。特に貧乏人だのバカだのとまるで挨拶のごとく言われるのにはさすがにへきへきしていたが、まあ頭も顔も彼には遠く及ばないのは事実だったため、俺は余計な口答えはせず黙って言われるままになっていた。そうして迎えた高校3年。みんなが受験勉強一色となる中、俺も勉強とアルバイトの両立を頑張ってみたのだが、やはり金銭的な問題から大学進学は諦めざるを得なかった。そして卒業式の日、みんなが友達との別れを惜しむ中、教室内でポツンと座っていた俺に懲りもせず横田が近づいてくる。よう貧乏人、お前就職するんだってな。知っていることをわざわざこうしてみんなの前で口にするのが横田の嫌なところだ。俺はしぶしぶながらもうなずく。そうだけど。へえ。なあ、今時最終学歴が高卒ってちょっとやばくね？歪めた唇からこぼれ落ちた横田の軽口に取り巻きたちが追従するかのようにして笑い声を上げた。そういえば横田は有名な国公立大学に合格したらしい。これはきっと俺のことをあげつらって最後には自慢されるパターンだろうなと察した俺は、それを先回りして彼におめでとうと告げる。横田くんは志望校に合格したそうだね。ああ、まあな、お前と違って俺は頭いいし。自分が言いたかったであろう言葉を先に言われ、鼻白んだ様子で横田はそう答える。そして俺が曖昧に笑ってそうだねとうなずけば、そのうち彼は絡むのにも飽きたのか、つまらなさそうな顔をしてその場を去っていった。そしてそんな卒業式から10年以上の月日が過ぎる。30歳を目前にした俺は久しぶりに地元へと帰ってきていた。久しぶりにまとまった休みが取得できたのだ。電話やメールなどでは話していたが、母の元気な様子も実際に確認できてほっとしたところである。そしてもう数日はこちらでのんびりしようかと夕飯の買い物がてら散歩していた時であった。突如聞こえたプップーという派手なクラクションに何事かと振り返る。
するとそこには誰もが知っている高級車を見せびらかすようにしながら、あの横田が俺に向かって手を振っていた。よう貧乏人、久しぶりだな。相変わらずのその言い草に俺は内心ため息をつきたくなった。嫌な再会だとうんざりしながらも、俺はわずかばかり笑顔を浮かべて会釈する。だが早足に立ち去ろうとする俺の横を横田は車で徐行しながら離れようとしない。なあ乗れよ、どうせ暇なんだろ。いや、俺はこれから夕飯の買い物に。相変わらずしけた用事だな。つうか買い出しなんて1時間もかからないだろうが。いいから乗れって、お前みてえな安月給じゃ一生縁のない高級車だぜ。断る俺を横田は強引に助手席へと乗せ、近くのカフェへと車を走らせてしまう。そこでコーヒーを飲みながら彼の自慢を延々と聞かされた。あの高級車は親に買ってもらったらしい。いやー、本当は自分でも買えたんだけどさ、親がどうしてもって、車くらいいいのに乗らないと箔がつかないって言うんだよ。それまあ確かにって思ってな。だったら自分で買えばよかったのにと思ったが、横田の勢いはそれを言う暇すら与えてくれなかった。最近は本当に忙しくてさ。よかったら CD くれてやろうか。なかなか手に入らないプレミアものだぞ。さらには大学時代に仲間でバンドを結成し、大学を卒業してからは本格的に音楽活動をしていることを自慢げに語ってくる。ライブで忙しく、地元へは久しぶりに帰ってきたとのことだったが、バンド名を聞いても俺には全くピンとこなかった。まあ、お前みたいな音楽の素養がないやつに何言っても無駄だろうけどな。いまいち反応の薄い俺に業を煮やしたのか、そう小馬鹿にした様子で鼻を鳴らした後、横田は続けた。つうかお前は今何してんの？ああ、空港で働いてて。すると横田は空港とすっとんきょうな声を上げた。その大声に何事かと他の客が振り返る。俺は小さく周りに頭を下げながら小声でうんとうなずいた。だが横田は俺の勤め先によっぽど納得できなかったのか、ギャハハッと手を叩いて笑う。空港って高卒のバカでも働けんのかよ。どうやら彼は俺が高卒で就職したことを律儀に覚えていたらしい。俺が何かの冗談を言っているとでも思ったのだろう。彼は俺の言うことなど鼻から信じていないような顔で、引き続き品のない笑い声を立てている。もう信じてくれなくていいから、とりあえずこの時間を早く終わらせたい。俺はそう思い、残りのコーヒーを一気に飲み干す。じゃあ、俺はそろそろ。だが早々に腰を上げた俺を彼は待て待てと引き止めてきた。お前、もうしばらくはこっちにいんだろ？じゃあ、友達がいない寂しいお前にいいことを教えてやろう。もったいぶった様子でそんなことを言い出した横田は、俺を見て意地悪げにニヤニヤと笑った。あさっての日曜な、こっちで高校の同窓会があんだよ。どうせお前には回ってきてない話だろ。せっかくだから俺がお前を招待してやる。でも、いかにも親切ぶったその顔に憂鬱になりながら俺は首を振りかけた。しかし横田もめげずに俺の腕を掴んでくる。いいじゃねえかよ。出ようぜ。会費だって同じクラスだったよしみで俺が払ってやるよ。ほら、駅前のホテル、あそこの1階の居酒屋、18時からな。高校時代以上の強引さで彼は話を先に進めてしまう。そして連絡先まで無理やり交換させられ、俺の参加が勝手に決定された。そしてやってきた日曜日、全く気が進まなかったが、なんと横田は俺を逃がさないようにか、わざわざ家にまで迎えに来たのだった。例の高級車に押し込められながら会場の居酒屋に着く。そこにいたのは20人ほど。
残念ながら俺には誰が誰だかほとんどわからないが、それは向こうも同じだったらしい。ぼっちで地味だった俺のことを誰も覚えていないのか、せっかくだからこいつも誘ってやったんだよという横田の紹介に、みんな戸惑ったような顔を見せていた。それもそうかと思いながら、俺は隅の席へと着く。間もなく幹事の温度で同窓会が始まった。だがあちらこちらで懐かしい会話に花が咲く中、一人で静かに飲んでいたが、ふと視線を感じた。思わず顔を上げる。するとテーブルの向こう側、少し離れたところに座る綺麗な女性がちらっとまた俺に視線を送ってきていた。あの子は確か同じクラスだった石井京子さんだ。同窓会の最初にみんなで改めて自己紹介をしたので分かった。ちなみに彼女のそばにはすでに酔っ払った様子の横田が先ほどからべったりと張り付いている。どうやらこの場で一番綺麗な石井さんを熱心に口説いているらしい。そして石井さんの視線が俺へと向いていることを敏感に察し、彼は面白くなさそうな顔をして小さく舌打ちをした。なあ、貧乏人、こっち来いよ。言いながら横田は強引に俺をそのテーブルへと呼びつける。京子ちゃんさ、覚えてねえかもしれねえけど、こいつ俺と同じクラスだった。名前なんだっけお前。村上大志です。そうそう、村上大志くん。大志だって、思いっきり名前負けしてんなお前。横田が酒臭い息を吐きながら大きな声で笑った。それが不快だったのか、石井さんはわずかに眉根を寄せる。だがそんなことには気づかず、横田はなおも俺を捕まえたまま言い募る。つーかこいつさ、今は空港で働いてるとか抜かすから、俺思わず笑っちまったよ。何の冗談だっつーの。バカが空港で働けるわけなくね？その品のない笑い声に周囲の同級生たちも俺たちの方へ視線をよこした。だっせーな。なあ貧乏人、無理して強がんなって。そんなすぐバレる嘘ついても無駄。だって俺仕事でしょっちゅう飛行機乗るけど、こいつのこと見たことすらねえもん。バカは嘘つくレベルも低いよな、などと腹を抱えて笑う横田。みんなの視線を受けた俺はつい曖昧に笑いながらうつむく。するとその時、明るい声で石井さんが割って入った。横田、飲みすぎじゃない？私ソフトドリンク頼むから一緒に頼んであげるよ。ねえ、他にソフトドリンクいる人？そうして絶妙なさじ加減で話を変えてくれたため、横田もそれ以上は俺のことをとやかく言えず、しらけたようにして立ち上がると用を足しに向かった。その様子をつかの間見合っていた石井さんが注文を他の人に任せてふと俺を見る。その大きな瞳が興味深げに輝いていた。ねえ、村上くんってパイロットだよね？え？俺は驚いて目を見開いた。確かに俺の仕事はパイロットだ。俺は高卒で就職した。だがどうしても夢を諦められなかった俺は、がむしゃらに働いて学費を貯めながら勉強し、1年遅れでパイロット育成科を設けている大学へと進学した。その一環としてアメリカ留学も果たし、晴れて日米の操縦士免許を取得し、大手の航空会社に就職したのだった。でも、なぜそれを彼女が知っているのだろう。なんで？ポカンとしてしまった俺に石井さんは思わずと言ったようにしてふふっと吹き出す。私ね、CA なのよ。聞けば、俺が気づいていなかっただけで同じ航空会社に勤めているという。私、最近まで国際線が多かったから長い間日本にいなくて、村上くんは国内線でしょ？だから会う機会もなかったのかもね。にしても、と石井さんは首をかしげた。なんで本当のこと言わないの？もっともなその質問に俺はと言葉を濁した。
横田はほら、あの通り人の話は聞かないから、だったら信じてくれなくても別にいいかなって。それに俺が嘘を言っているわけじゃないし。そう言って困ったように笑えば、俺のその返答を聞いた石井さんはキリッと顔を引き締めて怒ったように言った。それはちょっとどうかと思うよ、村上くん。横田はそりゃ人の話全然聞かないけど、それ村上くんも伝える前から諦めてるよね。俺はその言葉に苦笑する。確かに自分には昔からそういうところがある。クルーとのコミュニケーションなくしては成り立たないパイロットという仕事を目指すにあたってかなり改善してきたとは思っていたが、同級生を目の前にするとやはりこの低たらくだ。やがて俺の反省が伝わったのか、彼女がごめんと謝った。私がこんなこと言える筋合いじゃないね。そういうの俺の悪い癖だって自覚はあるんだ。だいぶ直したつもりなんだけどね。まあ今回は相手が悪いよね。でもこのままじゃ私が納得いかないかも。横田にはちょっとお気を添えてやらないと。だってあの人どさくさに紛れて私の肩とか髪とか勝手に触ってくるんだよと、石井さんは気持ち悪そうに体を揺らす。そうして彼女はひそひそと作戦を話し出した。そのうち横田がお手洗いから戻ってくる。そして石井さんの隣に座ろうとした瞬間、彼女がにこやかに笑いながら俺に問いかけてきた。機長、次のフライト予定はいつですか？よく通るその声につられて、横田はもちろんその場にみんなが振り向く。あさってだけど。注目を浴びながら俺がぎこちなくも答えれば、石井さんはさらににっこりと笑って続けた。私も同情です。安全なフライトをよろしくお願いいたします。あ？フライトって。事態を飲み込めていない横田が不審げな表情を浮かべた。すると石井さんはすかさず横田に、そして他のみんなにも聞こえるように、俺が実はパイロットであることを話し始める。私も同じ航空会社で働いてて、話が盛り上がっちゃって。石井さんって CA でしょ？じゃあ村上くんがパイロットなのも本当じゃん。誰かが驚いた声を上げた。それを皮切りにみんなが口々にすごいなどと騒ぎ始める。そんな中、横田だけはイラついたようにして声を荒げた。このバカがパイロットになんてなれるわけねえだろ。そもそもこいつ高卒だぞ。だが待ってましたとばかり石井さんがそれに答える。村上くんは働きながら勉強して、もちろん大学も出てるわよ。それに在学中にアメリカ留学して英語もバッチリだし、確か日米の操縦士資格持ってるんだよね。まあ。俺がうなずいたことでさらにみんなが盛り上がる。すごいね。パイロットってめちゃくちゃ難しいんでしょ？俺仕事でよく飛行機乗るんだ。見かけたら声かけてよ。いつの間にか横田はすっかり蚊帳の外へ置かれている様子だった。そこですかさず石井さんがダメ押しの一言を放つ。パイロットのお給料だったら高級車の1台や2台キャッシュで払えちゃうわよね。あ、ほら、横田が親御さんからもらったっていうあの車みたいな。その言葉にどうにも耐えきれなかったのか、誰かがふふっと吹き出す。そうなんだ。へえ、キャッシュで。するとさすがにこの場がアウェーだと悟ったのか、横田は顔を真っ赤にさせ、何も言わないまま早足に店の外へと出て行ってしまったのだった。その背中を見やりながら、確か俺と同じクラスだった同級生がはぁっとため息をつく。もうやっと帰ったよあいつ。呼ばれてもないのに一体どこから聞きつけたのかね。え、そうなの？俺は思わず声を上げた。だが周りの同級生たちもうんざりとした様子で追随する。あいつ、そりゃ学生の頃はすごかったかもしれないけど、
今じゃただの売れないバンドマンじゃん。なのに俺たちのことずっとバカにしてきてさ。そうそう、実家が金持ちなのこれでもかって自慢してくるし、今日だって読んでないのに来たから私たちも戸惑っちゃって。ごめんね、村上くんが嫌だったわけじゃないんだけど。言いながら同級生たちは飲み直そうとばかりまたせわしなく注文を入れる。そして俺は彼らの質問攻めに遭いながらその後の時間を過ごしたのだった。それから1年後、同窓会の一件で親しくなり、それから会社やプライベートでも話すようになった石井さんと俺は最近結婚した。お、誰からだ？仕事に行く準備をしていると、俺のスマートフォンがメールの着信を告げた。画面を見ると妻からだった。彼女は一昨日から国際線に乗車していて、予定では明後日に帰国することになっている。職業柄すれ違いが多く、新婚の甘い時間というのを取れていないが、それでも俺たちはお互いの思いや気持ちをちゃんと伝えるという努力を日々実践していた。文面には短い近況と、それから俺へのエールが記されている。そのメールにこちらからもエールを返し、俺はすがすがしい気持ちで玄関を出た。乗客と共に守るべき人が増えたというその嬉しさと責任をかみしめ、俺は今日も自身の仕事に一生懸命取り組んでいる。